こんにちは、しまひなです。よいしょ。しなこんちゃん、こんにちは、しなこです。今回は巨大すごろくメイクをやっていこうと思います。サイコロを振ります。しかも巨大ビッグサイズなんです。なんかこの、まあ、サイコロもこんな巨大なんで、すごろくもバカでかいんですよ。自分がサイコロを振ってで止まった目に書いてあるコスメがもらえるっていう。ただですね、はい、星ゾーンがありまして、自分が持ってるコスメをスタッフさんに奪われちゃうという。でも逆にアイライナー2回止まったらアイライナー2本もらえるっていう、そういうんだから。だからうまいことねやっていかないといけないんですけど、それではやっていきましょう。ゴーゴー。はい、ということで皆さん見てください、この巨大スゴロク。ゴールしちゃダメってことですか？もうあっちまで行ったらおしまい。ということはもう小さい方が出かけ出した方が発想取れるところだ。靴下穴開いてるよってコメントきそう。靴下の穴だけはコメント書かないでね。回します。せーの。あ、結構大きい。1、2、3。あ、待って、何ももらえないってことですね。では私いきます。せーの。あ、3ね。1、2、3。リップやったー。いいな、ちょっと待って、リップあるだけでだいぶ違うよね。ドン。あ、2。ファンデーションです。いいなー。はい、せーの。お、4。あ、一緒じゃない。1、2、3、4。私もファンデーションゲット。やったー。あってよかった、ほんとに。せーの。あ、結構大きいよ。1、2、3、4、5。危なっ。めっちゃ危なかった。いいな、いいな。アイブロウ。せーので、はい。おお、あ、3、1、2、3。チーク。せーの。めっちゃ回転させた。わー、あ、どこ行くの、どこ行くの。4。いらー。ダブルアイブロウじゃないですか。2本目はいらん。じゃあ私はマスカラ欲しいので 1、2、3、4、5、6 出します。狙っていけるかね。いきますよ。3、1、2、3。アイブロウ、アイブロウやった。持ってない。イエーイ。よかった。もうマジでアイブロウだけはいらん。せーの。4。よかった。立派です。ありがたい。じゃあマスカラ3出します。せーので。いや、回転するわな、それは。あ、え、すごくない？やった。1、2、3。マスカラ狙って当てるのすごいね。と、あ、3。待って本当にいらん。どんだけ眉毛描かせたいのかな。パウダー欲しい。パウダー大事ね。あ、やめる。あ、5? 1、2、3、4。持ってます。リップ2本目持ってます。せーの。あ、どこまで行くの。6。5。1、2、3、4。あれ、チークです。え、でもマスカラまだ出てないですもんね。マスカラ欲しいのに1か3出したい。せーの。え、すっごい。待って、めっちゃ嬉しい。アイシャドウ欲しいな。アイシャドウ欲しいですよね。アイシャドウかパウダー狙います。いきます。2。あ、アイライナー。アイライナーは全然引く。アイシャドウかアイライナーかパウダー欲しいので、1か4か6出します。せーの。来た。パウダーかアイシャドウ。の、1。ファンデーション。2個目。せーの。と、1、2、3、4。どんどんかっこくなっちゃうんだけど。チーク、チーク。いきます。はい、はい。4。待って、ファンデーション3つ目。最高にやれるじゃないですか。最高にやれね。むずいね、これね。シャドウ、シャドウして、シャドウ、ドン。
1、2。私もこれはいらないわ。いらないです。判定大丈夫です。希望言っていい？残りの道のりにアイシャドウないです。ええこれラストアイシャドウ。どう歩いても無理ってことだ。つまろくのが人生そううまくいかないってことだよ。いやもうそもそもうまくいってないですよね、全然人生。生きがいを感じない。私このつまろくに対してラウナーだけ3。あ、これ何、何を取られるの？チーク募集だ。え、まずチークあるよね。チーク、チップいっぱいあるから、あれを望みに私は今後頑張ります。私はシャドウの1を絶対出します。1出して絶対出します。もうラストシャドウだからこれ。あー全然、全然本当に3、2、5、6ハイブラ、ハイブラ持ってます。しっかり持ってます。持ってます。私チークだから、あ、1、1出ればいいんだ。をまた獲得しました。アイライナーはベージュなので3出します。え、すごく3なの。1、2、3、アイライナーゲットです。イエーイ、やばー。パウダーを狙います。うん、大事の2 1。また子供の伊藤さんが発信されますよ。チークでねえ、またパウダー欲しいから2出します。はい、6、1、2、3、4、5。危ない。パウダー、ドもしかしてほぼフルメイク。シャドウがないだけ。あ、シャドウか。できればチークを取り戻して、しかもパウダーが欲しいからの。いやわからんかった今のは。ごめん。スタッフさんが1当たれってずっと言ってる。伊藤さん、じゃあ1以外を狙っていきたいと思います。せーのとー、2。わあ。アイライナーまたもらっちゃいました。ソードとチーク狙います。2。チーク再びありがとうございます。チーク再びゲットしました。やったー、ありがとうございます。せーの。あ、思った以上に。またアイライナーなんだけど。2。なんで、なんでこんな当たんの。チークだけは、チークだけはあかんって。またチーク、もうないし。せーの。ファンデーションまたもらっちゃったよ。いきます。あ、1。またアイライナーね。せーの。あ、でもパウダー、あ、パウダーさっきもらった。の6。進化。なんで取りすぎるんちゃう。じゃあもう最後回します。はい、はい、通りでーす。回りしました。もう初動画なんか恨みます。まあでもそれでもどうやってメイクするかってところなんだね。いきます。私たち今すっぴんぴんになりました。はい、やばい、どうしようもない気がしてきた。チークないのも2種類目、ほんとかすかにね。塗りました、塗りました。雑。あ、そうか、パウダーあんのね。あ、私にはパウダーないんで、アイブロウいきます。めちゃめちゃ貸したい。ひなこちゃんの生きがいは何ですか？生きがい？生きがいってなんだろう。そうなんです。そうなんですよ。え、でも最近はアニメ見るのが幸せかもしれん。あー、目ができた。はい、アイライナー早っ。ちょっと待って、アイシャドウがないからリップとこのアイブロウを混ぜる。いい感じなんですけど、伝わる？シャドウ、私もシャドウないんでチークでやります。私はチークがないので同じリップでこうチークします。伊藤さんの生きがいは？え、私、はい、私は
仕事、まあ、絶対そう言うと思った。でも絶対そう言うと思った。仕事以外ない。逆な楽しそうだなって思うし、すごい真剣にやってるんだなっていうのが伝わる。ちょちょ、めちゃめちゃ嬉しいなって、そうやって言ってもらえるのって。洗車道2個使った、ちゃんと。すごい綺麗。流行りの色みたいな感じ。ちょっとわかんない、ちょっとわかんない、ちょっとわかんないやり方。ねえ待って、めっちゃ濃いよ。我慢したな。あとアイライナーしか相手もないんで、アイライン引きます。せーの、じゃーん。こんな感じです。え、普段通りやん。普段通りになりました。ちゃんとアイシャドウもめっちゃ綺麗にできてる。チークの2つあったから全然もう余裕のよしこでできました。なるほど、2色使ってんのか。2色使いました。私はちょっと顔のテカリがすごく今気になってすぐパウダー塗りましょう。もうそれ終わったらすぐパウダー塗る。すぐ。え、でも意外とチークもアイシャドウもなかったけど、全部リップで賄った。はい、ということで今回はスゴロクメイクしてみました。もう機会があったらやりましょう。機会がありましたね。機会がありましたら、あったらね。はい、今日の動画はここまでです。次回の動画はこちら。一日撮影密着ということで、ゆるいし、なんならカメラマン私らしい。よいしょー、あ、よいしょー。